皆さんおはようございます。今回の動画は兵庫県にあるセントラルサーキットへドラッグレースを見に行こうと今向かってます。で今回もツイッターの方でお世話になってるカズさんという方なんですが、 GPZ で二輪のドラッグレースをやられてる方なんですが、セントラルサーキット一回応援行きたいなと思って現在向かってます。毎回初めて会う方ばかりなので今回もちょっと緊張してますが、レースもそうなんですが、どんな方かなとお会いするのを楽しみにしてます。それでは最後までご視聴よろしくお願いします。よろしくお願いします。サーキット着きました。車を置くとこがね全然なくて、ちょっと歩きながらカズさん探したいと思います。ライトレーン、ゼッケン834の加藤選手、プロ GTR クラスです。スタートになります。
300m。 レッドレーンが停止した。レッドモーター代表の中村選手。ライトレーンが原田選手。原田さん、早稲田のカモ、私が撮ってみましょう。これをこ
しておいていただいて。それで、はい。この状態です。はい、この状態です。左手の赤いボタンで家変えます。これ、はい。あ、これで変わる。で、右手の下ボタンがスターターです。これ。そうですね。上がパーズ。いけそうな感じですか？いや、絶対無理です。怖いです。怖いですね。これやったら、バーンダウンできますね。できますね。誰でもできますね。確かに、その感覚ね。怖いですけど。絶対よ。ね、あんま近くで見ると汚いから、こんな目線です、今のは行ったと思ったんですけどね。さあ、プロソクバイクラス回ります。どう
プラスチックバイク、ここでも準決勝をやっています。さあ予選2位の阿部選手対予選3位の木村選手、こちらは 200m での競争になります。プラスチックバイク、さあ5秒1セットランスタート。しました。車のドラッグレースは何度か見学に行ったことあるんですが、バイクは初めてだったんで見応えありました。真横でね、撮影してたんですごい音で鼓膜がもう破れるんちゃうかいうぐらい大きな音でビビりましたね。次見に行くときは耳栓持っていかないと危ないです。まあいい体験できたんで楽しかったです。ハズさん初対面でしたが、すごく素敵な方で気さくにお声かけてきてくれたんで助かりました。でツイッターでね、フォロワーさんと初めてお会いするのが今回で3回目なんですよね。皆さん本当にいい方で助かりました。次回もまたフォロワーさんと今度はツーリング予定してますんで、間違いなくいい方だと思うんで、また動画の方撮らせてもうてあげていきたいと思います。
今回の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。